咲き誇れ愛よ悲しみの扉を開いて与えられたこの印は君への証守りたいから
もしもし。今じゃなきゃダメか。ああ、もう分かった分かった。ったく、今から行けばいいんだろう。それより見せたいものってなんだよ。普通に普通の鏡だろ。確かに古そうだけど。ほら、なんともねえだろ。別に悪い鏡じゃねえから安心していいと思うぜ。今日は悪かったな。友達からちょっと断れない頼まれ事ができてさ。なんだ、てっきりフラフラとどっかで遊んでんのかと思ったんだけど、お前彼氏もいないのか？相変わらずだな。まあ、そんなんじゃ当分彼氏はできそうにないけどよ。
な、気にすんなってば。もう、ほら、やめろって。言ってんだろ。おばさん、マリコは何も悪くない。俺がちょっとふざけてただけだし。マリコ待てよ。そろそろ帰らないか。
ちょっと落ち着けって、どこに行くって言うんだよ。一人でどうするつもりだ。いくら持ってんだ？財布の中にいくら持ってるかって聞いてんだよ。俺と合わせていくらになるか。二人でどっかに逃げるにしても予算次第だな。この件は俺にも責任があるしな。しょうがねえな。マリコの気が済むまでついてってやるよ。何不安そうな顔してんだよ。俺が一緒に行くのは嫌って言うんなら。じゃあ行き先決めようぜ。どこでもってわけにはいかねえからな。予算次第だぜ。もしかして泊まるのはひなびた温泉宿とか言わねえよな。どうした？腹でも減ったか？
で、これからどうするんだ？本当に温泉にでも行くか？まあ、それもいいけどな。でも、何も見るものなんかなさそうだぜ。